日本にユン大統領がやってくるかもしれません。お疲れ様です。パーソナリティのアスカです。動画をご覧いただきありがとうございます。さて本日のテーマはユン大統領来日で日本へ支援を要請へをお送りします。とにかく日韓関係を改善したい隣国、経済が厳しい隣国は最近何かと日本との接触を試みています。これは日本との関係を良くして通貨スワップなどの支援を要請したいのだと考えられます。12月に入ってからもユン・ドクミン駐日大使が東京都内のホテルで開催された日韓経済フォーラムに出席し、日韓協力について訴えました。最近世界の経済環境は非常に厳しいものとなっている。市場経済や自由貿易などの基本的価値観を共有する日本と我が国はこれまで以上に共に悩み協力していかなければならない。建前ではなく両国の実質的な協力関係が切実に求められていると述べたのです。この日韓経済フォーラムは毎年開催されているものなのですが、今年は低成長時代における日韓の経済対応の現状と課題でした。ここには両国の学会や経済専門家、経済政策担当者など約150人が参加し、経済について議論を進めました。またユン・ドクミン駐日大使は共同通信のインタビューで次のように答えています。日韓首脳による相互往来が思ったより早いうちに実現できるのではないかと期待している。北朝鮮による軍事挑発などが象徴的だが、国際情勢は急激に変化している。年内にユン大統領が訪日する可能性もある。訪日が実現すれば両国関係の正常化への第一歩となるだろう。両国間の最大の懸案は元徴用工問題だ。両国民が納得できる解決策を探るため、現在両国の事務レベルで非常に力を入れて協議を行っている。つまり、日韓関係を改善するために、ユン大統領が日本へとやってくるかもしれないということです。これまで反日をしてきた彼らですが、経済崩壊が近づいてきていることから、日本に支援を求めたいのでしょう。しかし元徴用工の問題など、すでに解決済みのものを国内で勝手に騒ぎ、日本も巻き込んだことについては、決して許されるものではありませんし、例えば再び解決したとしても、日本は関係を修復させる必要はありません。これから元徴用工問題を解決しても、慰安婦問題や竹島問題、さらにはレーダー照射問題など、解決すべきことは他にもたくさんあります。それらをすべて解決してからでないと、日本は交渉のテーブルにつくことはないはずです。そしてそれが解決する頃には、彼らの国は存在していないのかもしれません。こうした状況については、日韓から多くの声が寄せられましたので、ご紹介します。隣国の反応。元の状態に戻すには、もっと多くの時間が必要となる。そして再び壊れるのは一瞬だ。そう考えると、わざわざ時間をかけて修復しようとなんてする必要はないぞ。大統領がわざわざ出向いて問題解決を図るなんて、関係改善ではなく、属国になるということだぞ。そんなことを我々は絶対に許さない。日本が追求する価値は、我が国とは根本的に違う。それにもかかわらず仲良くしようとする理由がわからない。我が国が損をするだけだぞ。関係改善をなぜ日本とだけしようとしているんだ？彼らが我々と関係改善を望んでいるからか？それよりもっと日本より上の米国との関係改善に力を入れるべき。ユン大統領はなぜこんなにも日本に頭を下げようとしているんだ？国民が望まない協力は何の意味もない。もうすぐ没落する日本と親しくしても何の意味もないぞ。こんなに堂々と親日をするとはね。前までの強硬な反日路線を少し修正するくらいかと思ったのに、思いっきり頭を下げているよね。まさかこんなになるとは。そもそもお互いの価値観が違うのに、何か共有するものがあるのか？日本の反応。首脳の来日はいらないよ。もしユン大統領が日本にやってきたら、ただでは帰らないだろうからね。絶対に何か外交的なお土産を要求してくる。今の彼らは崖っぷちに追い詰められているから、何か手土産をよこせと粘ってくる。フッ化水素の輸出管理強化の解除とか、スワップの締結とか、徴用工に支払う基金設立用の資金をよこせとか、どれか一つでも受け入れたら、日本国民は政府に大きく失望することになるぞ。国際情勢が急激に変化しようが、原理原則をねじ曲げて、彼らに妥協や譲歩などしてはダメ。これが原則であり、日本人の総意でもある。大体関係の正常化とは何を言っているのだろうか。今の状態こそが日韓の正常な状態だと思うんだけどね。彼らのこれまで積み重ねてきた不埒な行いを日本人の多くが知り、
もはや付き合うに値しない国だと分かってしまった。今までの譲歩や妥協、甘やかしが良くなかった。なので決して同じ過ちはしてはならない。このままで何も困らない。日本を敵国として認定している彼ら、行方不明のフッ化水素に関する調査説明もなく、大使館前の国際法違反の座り込みを容認し、次々に歴史問題やらを捏造してくる。そんな国との関係改善など、日本国民は望んでいないぞ。もし支持率低下の著しい岸田政権が、これまでのことをあやふやにして対応するのであれば、国民は決して許さない。彼らが自力で、国内の自称徴用工だのレーダー照射だのの問題の落とし前をつけねば、会談はないとしていた安倍さんや菅さんの取り組みが、骨抜きにされている。もっと日本は強気でいればいいのに、何事があろうとも歓迎に惑わされ、にじり寄られてきても絶対に通貨スワップ協定は結ばないようにしてくれ。日本側としての懸案事項は、彼らによる竹島の不法占拠だ。解決済みの徴用工問題なんて、訪日してきても何も解決しないぞ。もし訪日するなら、竹島の不法占拠をやめる宣言と、レーダー照射を認め、謝罪をしてからにしてくれ。徴用工問題は、彼らの国内で解決しなければならない問題。日本企業に損害を与えて解決するつもりなら、それ相応の報復をさせてもらうだけだ。もはや日韓の溝は、徴用工問題だけではないからね。慰安婦問題、レーダー照射問題、竹島問題、旭日旗問題。これらの彼らが一方的に仕掛けてきた懸案の数々に対して、誠心誠意日本に謝罪する義務がある。そしてユン大統領が国民に対して、今までの政府の主張は全て捏造であったことを公表し、説明する義務がある。そこが日韓関係改善の入り口。それ以外は認められない。日本にとっての最善策は、彼らとの距離を取り、関係を最低限に留めることだと思う。関係を改善したところで、日本には何も得になることはない。彼らはピークアウトした国で、衰退が今後加速する。少子高齢化で人口減少、経済は壊滅的、外交は破綻している。つまり彼らとは、関係を避ける方が日本の国益になるだろう。半導体も、日米大連合の半導体工場が来年あたりから稼働するから、もう彼らは不要だ。日本との関係を改善したいのかな？民間の交流はお互いに友情があれば活性化できるかもしれない。ただ、国と国との関係についてはそうではない。彼らの謝罪や憎悪の撤去などがされない限り、関係が改善されることはない。彼らのチュンナム大学の校内には、新たに慰安婦像が設置されたらしい。さらに米国東部のペンシルベニア州、フィラデルフィア市の公園に慰安婦像を設置しているようだ。そうした行為を続ける中で、日韓関係を改善したいだって？まずは行動と言動が一致してからにしてくれないかな。そもそも過去の合意で解決できないというのなら、まずはこれまでの合意、条約をすべて正式に破棄すると日本に通告するのが筋だ。まずこれまでの枠組みが気に入らないなら、そこから離脱し、その上で必要なら新しい協定を結び直すように要求するべき。彼らはゴールポストを動かすから、いつまでも話が終わらないんだ。岸田首相は、一応日本の一貫した立場に基づき意思疎通をすると言っている。つまり彼らが問題を解決しない限りは交渉のテーブルにつかないということ。意思疎通とは日本の立場を伝えるというだけのこと。それ以上でもそれ以下でもない。絶対に日本としては彼らに譲歩をしてはいけないぞ。彼らは現在の経済危機を乗り越えるための手段として日本のお金と信用を利用したいだけ。そのために一時的にすり寄ってきている。この危機を脱したらまた反日をするに決まっている。だからそんな相手にまともに取り合う必要なんてない。首脳会談をしたことだっておかしいレベル。これまで彼らに対して妥協や譲歩を重ねた結果、ひどい目にあった。日本に落ち度はなく、問題を引き起こしたのは全て彼ら側。外交では 100% の勝ちはないと言われているけど、こうした問題に関しては 100% 解決してからでないと日本は取り合ってはいけない。だって全部向こうが悪いんだから。11月の会談は失敗だったんじゃないかな。日本としては元徴用工問題は両国間での問題ではなく彼ら内での問題というスタンスだった。しかし会談で両国でこの問題の早期解決へ協力するかのような話で少なくとも彼らの国で報道された。これにより元徴用工問題は両国間の問題だと認めてしまったようになってしまった。もうこれ以上彼らに振り回されてはダメだ。日本は決して妥協してはいけない。日韓関係を本当に改善したいと思うのであれば、
彼らがこれまでに結んだ協定や合意といった国家間の約束を守ることが必須となります。国家間の合意を勝手に破るような相手と関係を改善する必要などないからです。このことについて日本は決して妥協してはいけません。もし妥協してしまえば他の国からも日本との合意を軽視されてしまう可能性があるからです。11月に首脳会談をしたことについても日本としてはサービスのしすぎだと言えます。様々な問題が複雑に絡み合っていることは承知していますが、それでも隣国が行動で示さない限り日本政府は支援などをしないようにしてもらいたいものです。あなたはこうした日韓関係改善の動きについてどう思いますか？ぜひ意見や感想をコメント欄にお寄せください。最後までご視聴いただきありがとうございました。またあなたとお会いできることを楽しみにしていますね。